突然すいません。動画と効果音の噛み合いの悪さってきっしょいですよね。これそもそも作り手が使いにくい効果音素材を選んでしまっていることが多いです。というわけで今回は効果音選びのコツを3つ紹介します。1、短いものを選ぶ。ショート動画は余韻をすっ飛ばしてハイスピードに展開を作るのが基本です。必然的に素早い動きが多くなるので、それに合わせるには短く終わる音を選んだ方がいいです。2、歯切れよく終わるものを選ぶ。音に余韻が残る素材を選ぶと、動きと噛み合わず違和感が生まれやすいです。響きがスパッと終わる素材を探してみてください。3、編集でカバーする。欲しいけど長すぎたり余計な音が入ってしまっている効果音は、後ろを切ったりフェードアウトさせたりすると使いやすくなります。どちらかといえば加工なしで使える音の方が綺麗ではあるんですが、どうにもならない時とか素材選びがめんどくさい時の選択肢として覚えておいてください。こんな感じで動画作りのハウツー紹介しているのでフォローよろしくです。